はい、どうも、一応です。今回ね、このマリオのスーパーピクロスやってみたいと思います。単発になるかもしれませんけどね、ちょっと前からやってみたいなと思ってたゲームなんですよね。まあ飽きたらね、途中でアップするのやめるかもしれませんし、まあハマったらハマったでまたね、撮れるだけ撮って投稿していきたいなと、アップしていきたいなと思ってます。でね、このゲーム昔ちょっとだけやったことあるんですけども、ほとんどもう覚えてないですね。まあなんとなくですけど、やり方は覚えてるような気もするんですが、まあ一応解説からねやっていきたいと思います。それではピクロスの遊び方を説明します。上にある数字と左にある数字をヒントにしてフィールドにあるマスを削っていきます。正しく削ることができたら、あれ、次に進めないぞ。あ、ごめんなさい、消しちゃいましたね。もう一回じゃあさっきのところまで行きましょうかね。あら、また消しちゃったね。そっか、三角印が出た場合はある程度待たなきゃいけないのかな。この三角印ね、あ、十字キーかな。じゃあ違うな。はい、削っていきますね。正しく削ることができたらどうなるんでしょうか。フィールドの中に隠された絵が完成します。アルファベットの N に見えるかな、これ。次にピクロスのルールを説明します。上にある数字の列はフィールドを縦に削る数を表しています。例えばこの5は縦に連続して5マス削ることを示しています。左にある数字の列はフィールドを横に削る数を表しているとね。なるほどね。例えばこの3と1は左から3マス削り、さらに離れたところを1マス削るということを表している。これちょっと難しいですね。問題の制限時間は30分です。それまでに絵を完成できないと、まあ終わりってことですね。ゲームオーバー。間違ってマスを削ると残り時間が減ります。ですから慌てないで慎重に、確実にね、削れるところから削った方がいいのかな。削ってはいけないマスが分かったら×の印をつけておくと手がかりが増えて便利です。ヒントを使うでは、はいを選択するとヒントのルーレットが回ります。動いているカーソルは A ボタンでストップします。最初は上のカーソル、次に左のカーソルです。なるべくヒント使わないでやっていきたいな。すると止まったところの縦と横のマスの答えが全てわかります。それでは頑張ってください。頑張ってください。投げられましたけどね、いきなりね。やってみましょう。体験してみないことにはね、なんとも言えませんので、まあレベル的には一番簡単なステージでしょうから、どれからやってもってね。とりあえずヒントなしでいけるところまで行ってみたいと思います。ちょっと不安だな。いいえ、要はだからね、この5マスあって左が5だから、ここはもう確定ってわけですよね、多分ですよね。でこの縦の1なので、ここの縦の列に 1マス削る部分が入るってことなんで、もうここに1個入ってるから、あとはバツバツバツですね。そしてここは離れたところに、この4つのうちのどこかに1マス削るところがあるってことですよね。ということはですよ、ここもう確定じゃね、多分ですよね。1
個削って離れたところに3つあるわけですよね。で5マスなんで1個、ここは必ず×になるわけですよね。となるとあと3つ、ここはもう確定ってわけだ。こういう考え方でいいのかな。逆にここは3つなんで1、2、3、こういうことになりますよね。で離れて1個、ああいいですねこれ。2マスなんでここはもう終わりで、ここの2はここにもう1個入ってるんでここしかないわけですよね。ここは絶対ありえない。なんでここがバツでこうなるわけですね。そしてここの列は11なんでもうここ終わり、2個ここも終わりで、こうなるのかな。なんでしょうこれ。まこんな感じでいいのかな。まあでもこれマス大きくなっていくとすんごいめんどくさそう。ままずね、最初はこんな感じなのかな。まあどんどんやっていきましょうか。これね、もうマスが大きくなってね、僕の手に負えなくなるようじゃもう本当にね、アップやめるかもしれません。いけるところまでやっていきたいと思います。とりあえず確実なところからってなるとここですよね。5マス、これでここは終わり。おっとこれはちょっと大変だぞ。1個マスがあって離れたところに2がある。だからこの2が、ここの削ったマスがこの2に絡むんでしょうから、必ずこっちかこっちなんでしょうね。ここも同様、ここも同様で、この3つもここと絡むわけだから、1、2、3になるか、1、2、3、もしくは、あ、いいのか、1、2、3か、1、2、3、これになるわけですよね。あ、待てよ、そういう風に考えたらさ、待て、1、2、3か、1、2、3、この2パターンしかないわけですよね。ということはここ必ず×になるわけですかっていうふうに考えていいわけですよね。で1、2、3か、1、2、3の場合は必ずここは OK、 見捨てないねっていう考え方でいいのか。あ、じゃあ、ん、待ってよ、じゃあこの4もいけんじゃね。4つもね、1、2、3、4か、1、2、3、4か、ここ1、2、3、4しかないわけだから、中の3つ、1、2、3、4、1、2、3、4ですよね。中の3つは OK ってことですよね。うん、どっちかが間違いってことになるんで、となるとここは2、2、×、×、×、×ですよね。となるとここの列はここはありえないからここになるわけですね。でここは終わり、まあとりあえず終わったのは赤にしときましょうか。もうここ赤、ここも赤で、赤、あ、違うな、これは違うか。っていうふうに考えていくと、この2はここで確定。よし、間違ってなかったね。となるとここは×だから、ここの3はここ、ここは×、いいね。そしてここの3つは決まったね。リマリオっていくのかな。うん、なかなか面白いですね、頭の体操っていうかね。昔ね、なんか雑誌でね、こういうのなんか検証ね、なんか当たるやつ、雑誌でなんかこういうのやったことあるような気がするんですよね。じゃあどんどんサクサクいきましょうか。5が2つあるんで、あ、間違った、こうなるのは確定ですよね。そしてここ×××、そしてここも×で、1、2、3、もうサクサクいきましょう。こういうことですよね、要は多分で、3、
1があるから多分こうなるんでしょうね。ここはバツバツですよね、多分。ここもバツか。となるとこうなるわけですね。できた、できた。いいね、いいね。この辺まではね、まあ、まあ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 。マリオと来ましたよ。次はノで来るのかな？マリオのスーパーピクロスみたいな。マリオのスーパー、いや、来ないよな。伸ばし棒同じだもんね。まあ、D から何が来るんでしょうかね。ちょっと楽しみ。いいえ。おっと、5がない。5がないぞ。安定の5がない。そっか、どうしようかな。安定の5がないときたらね、ちょっと、3を使っていこうか。1、2、3。1、2、3。ここは確定か。となると、ここ3つで終わりとね。ここも、1、2、3。真ん中は OK。ここも真ん中は OK ですよね。で、1、1、1なんで、ここは、バツバツ。いや、こんなもんだぞ、多分。ねえ。あとヒントなくね？ 1、2、3。若干1か8か。いや、1か8かってあんまやりたくないんだけど、ヒントがね、ないんで、ここもバツバツですよね。1、2、3。のどれかになるわけですよね。さあ、もうこっからじゃあ1か8かでいくのか。待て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 。なんか突破口があるような気もするんですよね。やっぱ安定の5がないとね、ちょっと厳しいですよね。確実に×になるところから探した方がいいのか、どうなんだ、わかんないっすよね。あ、ここはもうこれで決まりか。こうなんのか。そっかそっかそっか。そっか、そうなるんですね。でもね、これはまだ突破口とは言えないんですよね。この辺りにね、バツとかついてくれるとね。あ、ここの2も確定ですね。そうですよね。そっかそっか。となると、ここはバツバツになるわけですね。あー、なんとなく、なんとなくですけど、こうなるわけですよね。ここ、ね。そうなるんで、ここ、じゃあ、この3は、あ、OKOK、いけそうですね。で、ここはないと。ここ3つ。すいません。動画見てくださってる方々、ついてこれてるかちょっとわかんないんですけど。で、ここは、こうなるんで、あ、できたできた。のですね。ごめんなさい。見てくれてる方々ね。理解していただけてるかどうかわかんないんですけど、ちょっと自分のペースでね、進んでしまってます。ちょっと、次はゆっくりやっていきましょうか。お、マス大きくなりましたね。10マスか。と、あ、ここはまず10マスで決定。うん、決定ですね。これで終わり。安定の10マス。9マスなんで、両端以外のここの8マスは確定ですよね。こういうことですよね。で、縦も同じです。9マスなんで、ここから9個か、ここから9個、ここまで。ね。このどっちかしかないはずなんで、中の8個は確定。よし。次は8でいこうか。8なんで、1、2、3、4、5、6、7、8、ここからか。1、2、3、4、5、6、7、8、ここまでだね。ここまでは確定なわけですね。ここも同じですね。
1、2、3、4、5、6、7、8、ここからこうなるわけですね。ここは確定。1、2、3、4、5、6、7、ここに×つくのかここに×つくのかちょっと分かりませんけど、あ、9、あ、そうか、まだ分かんないんだね。7も同じで、ちょっと大きい数字から埋めてった方が楽そうですよね。うん、7なんで1、2、3、4、5、6、7、ここからですね。1、2、3、4、5、6、7、ここまでは確定です。そしてここ22なんで、あー面白いこのゲーム。ほら、ここはもう決まったんですね。これでここも同様ですね。面白い。いまいちね、この面白さ伝わってるかどうかわかんないんですけど、で、ここは2個で空いてるんで、ここ×確定ですよね。まあこの上のね、数字の4がどう、この2個どう絡むかって感じですね。1234になるのが1234、うん、ちょっとわかんないですね。1234って感じなのかな。ああ、ここも決まりですね。多分ここですよね。3個あるってことなんで、バツバツバツ。うん、ここも決まり。決まりですね。ここも決まりと。うん。面白い。これ3つなので、ここは角でもうない。面白。ほんと面白い、これ。なんかね、この数字の2、この赤字の2がね、ここの2マスに来そうな気がするんですよね。あ、でも来るのは確定なのか、これもしかして。ここに1個ついてた、そうだよね、確定だよね。1個ついてたとしても、だよね。ほぼ角と見ていいですよね。OK、間違いじゃない。じゃあ、ここの2もここなのか。となると1、2、3、4、5、6、7で××で終わり、1、2、3、4、5、6、7、8、ここも×で終わり、だからこうなるわけですね。ここもこうなるわけで、ここは終わりいいですね。終わり終わりで1個×ついてるんで、下から1、2、3、4。面白い、本当面白い。これこの1はどっちに来るか分かんないって感じですね。ここも同様ですね。この一番上のね、1、ここ22はもう出来上がってるんで、この1がね、まあどこに来るか分かんないって感じですね。うん、ここで見ると2、1、1、2、1、ここ確定ですね。9でもここ決まっちゃってるんで、ここはない。となるとこの3はここで確定。面白い、このゲームほんと面白いですね。となるとこの2はここで決まるんで、ピ、あー、いいですね。面白いこのゲーム。なんかね、RPG とか、それね、ロールプレイングゲームやって、ちょっと休憩じゃないですけどね、気分転換にこういうゲームもね、いいですよね。まあでも、言ってもまだレベル1なんでね。あ、やっていきましょうか。大きい数字が8。大きい数字がやっぱたくさんある方が簡単なんですけどね。1、2、3、4、5、6、7、8、ここですよね。3、4、5、6、7、8、ここは確定。7なんで3つ開けて、1、2、3、4、5、6、7、そうですね、3つ開けてこれで確定。どこ見てこっか。この3がここ、
2なんで、ここはバツ、ここも同様、ここはまだわからない。4なんで3、4、こうなるわけですよね。この4もどう絡むかはちょっとわかんない感じですよね。ちょっとヒントが少ないよな。5、6、1、2、3、4、5、6、だからこの2マスは大丈夫と。ちょっとヒントが少ないぞ。あ、待てよ、ここ絡むわけだから、この4はこの5マスの中で見ればいいのかだよね。1、2、3、4、1、2、3、4なんで、ここは書く、そうですよね。こういう考え方でいいのかな。1、2、3、4、1、2、3、4、そうですよね。 OKOK、 こうやってやっていくとちょっと幅が広がっていく気がしますよね。で、ここ2なんで、こことここか、ここか、ここってことになるんですよね。ですよね。なんで、ここを書くで×だと見てよい。ということは、1、2、3、あー、間違った間違った間違った。え？っていうことは、ここが OK ってこと？そうなんだ。いやー、これ結構ショックですね。間違うと結構ショックです。生きてね、ちょっといい気になってましたね。となると、これでこうなるわけですね。なるほど。でも、まあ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 いいでしょう。5、ここの5は、ここ2つはないわけですよね。3なんで、ここに入るわけもないと。で、ここも×ついてるんで、ここはないわけですよね。ここはない。となると、1、2、3、4、1、2、3、4、ここは確定か。ここも同様、1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、ここは確定ですよね。で、この4はここどう絡むかわかんないんですけど、1、2、3、4か1、2、3、4、もしくは1、2、3、4、1、2、3、4、それわかんないんですけど、待て待て待て、1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、ここまでは大丈夫だね。となると、ここは×、4つできてるんで、この3はおそらくここでしょう。で、×がつくわけだ。となると、この4も確定、こうなるわけですね。面白いですね。この4はどっちかにつくわけですよね。1、2、3、4になるか、ここ1、2、3、4になるか、どっちかってことなんで、ここは角で×って考えでいいのかな。ここも1、2、3、4になるのか、1、2、3、4になるのか、1、2、3、4のパターンしかないんで、この辺は多分×になると思うんですよね。あれ？ここ決まりじゃね？ここ、こことここ離れたところにあるから、こうなるわけですよね。ってなると、ここはバツバツバツ。おお、なるほど。ってなると、この2はおそらくここ。そして、ここに1マス入るっていう辻褄も合わないわけですよね。上4なんで。ここはバツ。そうですよね。となると、この4もやっぱり、こことここ入らない。ってことになるんで、そうですよね。1、2、3、4、1、2、3、4、
ここの×も確定ですよね。はい、となるとこの3はここか。よし、ここの列はできたね。うん、おそらくこの4もこことここなんですよね。いいね、できたね。ここの列もできたね。そして24が入るんで、ここはまずない。んー、まあこの4がどう絡むかわかんないけど、12341234なんで、こことここは確定と。となるとこの4はできた。この4はまだちょっとわからない。あとはどこだ、どこが、この辺全然進んでねえな。この辺開拓していくか。ここは決まりだよね。12、ここバツついてるから12345、ここで決まり。ここはできてる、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 できてる。ここはまだ、ね、これは4はできて、3はできて、あ、ここ2は、ま、ここで決まりですね。2はできてます。4もここできるね。ここバツついてるんで、ここ、こうなるわけですね。面白い。で、この2はどっちかに来るであろうとね。ああ、ここもできてますね。4なんでバツついてるから1234OKOK。ということで、この2はここで確定。いいね、この3もここですね。2で決まりなんで、ここはバツバツ。うん、もう少しですね。1234566、いいね、終わりと。5はまだちょっとわからない。31でここはもうでき、あ、間違った、ここはできてるんで 31OK。 うん、42、ここもできてます。ということで8はここだね。うん、7もここで決まりと。で、ここ5なんで、5×で、こうなるわけですね。ああ、よかった、できた、できた。面白い。だいたい時間30分ぐらいで区切ろうと思ってるんですけど、このゲーム、ほんと30分あっという間ですね。面白くて。はい。とりあえず、じゃあ、どうしようか。もう一つ行ってみる？まあでもね、ちょうどここ折り返し地点なんでね、レベル1の。ここで一旦動画切りましょうか。続いてね、もう一本ちょっと動画、もう一本ね、上げてみたいかなと思います。とりあえずここまでやってみて、ちょっと面白かったんでね。はい。ちょっとやれるだけやってみて、アップしていきたいと思います。よかったらね、続きも見ていただければなと思います。それじゃあね、マリオのスーパーピクロス1回目、これにて終了して、2回目やっていきたいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。それじゃあ皆さん、また続きもどうぞよろしく。さようなら。